選出されまして、さらにですね、ベテランパンサーズとヤングパンサーズの2チームに分かれ、ヒョウをテーマにしたファッションで順番に登場いたします。このファッションヒョウの評価はパンサーズ公式ツイッターで皆さんにも参加していただきます。発表は次のプログラムが終了するまでとなっております。まあ、選手の皆さんもね、あちらの階段からしっかりね、ご覧いただけると思いますので、ぜひよろしくお願いいたします。ではでは、ご準備はよろしいですね。はい、まずはベテランパンサーズ復活選手の登場です。あちら、ポージング、はい、ではでは中央に来ていただいて、じゃあこのマイクをスタッフがお預かりいただきまして、さあ、じゃあ深選手真ん中までお願いします。はい、はい、まず深選手の登場だったんですけども、テーマはどういうテーマで、まあ、今日はもちろんね、まあ、ベーステーマになってますけども、シンプルイズベストで、お、シンプルイズベスト、今日のハーフパンツね、遠くを見つめる視線、こういう風なハーフパンツ普段はどうですか。あ、めちゃめちゃ持ってます。あ、ありがとうございますですよね、さすがにね、はい、じゃあ、まあ普段もう履かないデザインのパンツを履かれてどうですか。そうですね、こういうの履いたら本当に自然とこうなっちゃう感じが分かります。あ、遠くの人が見るような、今シャッターチャンスですよ。はい、どうぞどうぞ撮ってください。僕離れておきますわ。はい、ね、まあ、なんかちょっと首もこういうふうな感じあるんですね。なんか分からへんけど、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。深津選手でした。さあ、続いてはこちら、小宮選手。ちょっとじゃあポーズ決めてください。はい、でここまで来て、ハミングまでぐるっと歩いていただければ、はい、はい、でここから会場の方を見ながら歩いてください。はい、さあ、選手皆さんにもちゃんと手振ってくださいよ。はい、はい、さあ、じゃあ真ん中でお話聞きましょう、小宮選手。はい、じゃあ、もっと前の方に来てもらっていいですか。はい、さあ、小宮選手はこれはどういう感じのコーディネートで。そうですね、今日の人は赤い稲妻をイメージして。赤い稲妻、はい、ほー、あ、前の部分だけじゃなくて、じゃあ後ろも振り向いてもらっていいですか。こんな感じでね、入っております。これはご自身で何かそういうあのアドバイスというか、こんな稲妻みたいな欲しいわとか、そういうワンポイント欲しいわとかいうアドバイスしたんですか。いや、ちょっと僕はあまりこういうファッションは今までしてこなかったんですけど、はい、はい、じゃあちょっと着てみて、ちょっと強気な気持ちになってます。じゃあ強気な小宮選手のポージングです。決めてくださいシャッターチャンス。はい、ありがとうございました。さあ、続いていきましょう。続いては新選手。はい、どこで一回止まってください。はい、一回止まってくださいよ。ポージング、ポージング、はい、そしてこちらまで来ていただいて、こうやって会場を見ながら向こうまで吐きながら会場に全部止まってくださいね。はい、選手の皆さんにも手を振ってくださいよ。はい、わー、すごいですね。じゃあ、こちら中央まで来ていただいて、これ何かそういうテーマで伺ってるんですか。
まあ、一応今日のテーマということなんですけども、そうですね、まあ、パリに来た気分とか、おお、フランスに来た気分、フランスに来た気分、はい、あー、だけどもうこれすごいですやんか、もうすごいですね、首元とかもすごいですね、めっちゃ暑いです。やっぱり、はい、どうですか、まあ、こういうカットを普段されます、ですよね、ですよね、どうですか、してみて、逆にどうですか、あ、おいい表現ちゃいます、どうですか、じゃあ、最後にもう一回、じゃあ、会社に向かってポージングお願いします、はい、ポージング。はい、新選手です、ありがとうございました。マイクは、僕もらっちゃって、あ、じゃあ持ってもらっていいですか、ちょっとスタッフ返しに行きます、はい、じゃあ次はヤングパンサーズいきましょう、山内選手の登場、はい、で会場を見ながらずーっと向こうまで歩いていってください、うわいやーすごい、選手の皆さんにもはい言ってくださいよじゃあ見ていただいて、いや山内選手すごいですね、変にハマってますね、いい感じで、ご自身ではこういう格好っていうのは全くしないです、こんな格好ね、どうですか、でもまあこういうポーズからなんかあれですか、自分で着られてどうですか、ちょっとこんな派手派手なパンツ着ないんでちょっとやんちゃ感をイメージして、やんちゃなイメージはあんまないですよね、どうですか、皆さん、じゃあ真ん中でもう一回ポージングしましょう、はい、はい、じゃあもう一回ポージング、はい、どうぞどうぞ、はい、では続いていきましょう、続いては久原選手、シンプルやん、これシンプル、じゃあこっちまで来てもらって、これで会場見ながら向こうまで歩いてください、はい、うわーすごい、はい、じゃあ選手皆さんにも手振ってくださいよ、はい、選手皆さんにも、はい、すごい、じゃあこちらの中央まで来てください、ほんまに北原さんですか、ブラックマーサーさん、私服や私服という声も飛んでましたが、普段からこんな格好はブラックマーサーさん、もうそれにつきますね、じゃあ音は聞きません、真ん中でもう一回ポージングを決めてください、はい、ブラックマーサーのポーズです、シャッターダンス、はい、ありがとうございます、じゃあマイクを渡しますので、はい、ありがとうございます、はい、では続いてが、最後ですかね、ヤングパンサーズの選手でいきましょう、中本選手、アルマ、アルマ、アルマ、じゃあちょっと一回ポージング、はい、止まってください、はい、じゃあこちらまで来ていただいて、はい、こちらまで来ていただいて、会場を見ながらずーっと歩いてください、はい、はい、ずーっと歩いてもらって、そして選手の皆さんにも手振ってくださいよ、選手の皆さんにも、はい、はい、じゃあ中央にお越しになってください、いやー、中本選手意外とハマってますやんか、ありがとうございます。あ、そっち、あ、そっち入った。こんな格好してどうですか？いつ
つも通りなんて分かりません。分かりませんって。でも F1 に。ありがとうございます。ありがとうございます。ではもう一回この真ん中でポージングを決めてください。はい。はい、ダンス、ダンス。はい、ありがとうございます。そのままマイク持って。はい。じゃあ皆さん真ん中に集まっていただいて、ヤングパンサーの皆さんも真ん中に来てください。さあ6名揃ったところでもう一回シャッターチェンジしておきましょうか。はい、もうちょい巻きましょう。はい、もうちょい巻きましょう。はい、では皆さんねえねえいい感じでいきますよ。ポージング決めてください。バッチリ、ありがとう。シャッターチェンジです。写真撮ってくださいよ。はい、はい、大きなアクションお願いします。さあこれで6名全員が、終了ということでございます。でこの、ね、ファッション票どちらのチームが良かったかというのはバーサーズの公式ツイッターで、皆さんにも、ね、参加していただいて集計で勝敗が、決まります。ヤングチームが良かったのかベテランチームが良かったのか勝敗が決まります。発表は、ね、次のプログラムが終了するまでに、発表する予定でございますのでもうしばらくお待ちください。ファッション表体験でした。ありがとうございました。キサラ選手のブラックパーサーがすごく哀愁を感じますね、今ね。ありがとうございました。はい、ということで、次のプログラムに移る準備がちょっといるんですかね。皆さんすぐには出てこれない、すぐに出てこれない。あ、そうですね、どなたか今お手好きな、選手いらっしゃったら出てきていただければありがたいですね。今ここでね、今やったらカーディの皆さんに誰々選手とかいうふうに声をかけていただければ非常に呼びやすいんですけども、今日はそういうふうな状況でもないので、さっきね小玉選手出てきてもらいましたし、どなたか今どうでしょう、今お手すきでちょっとこの時間帯トークしてもいいよという選手いらっしゃったら顔出していただければありがたいですね。どなたか、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。小玉選手でございます。じゃあもうちょっと前に来ていただいて、もうすいません、いやもういつもいつもお呼びしまして、あもうすぐそこにいらっしゃる、はい、たまたま、いやいや、たまたま、はい、ね、でも次はあの小玉選手ちょっと頑張らなあかんアトラクションちゃいます。そうです。あ、あ、じゃあしゅうさん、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 はい、来ていただいて、はい、ね、そうなんですよ、ね、頑張らないといけない。そこ結構ファンカーの時いつも頑張ってんじゃないかっていうぐらい頑張ってるんですけど、頑張りました。今から頑張ります。はい、今から頑張ります。はい、ありがとうございます。まあ、このこれから次やるゲームに関してはですね、はい、初の試みということで、はい、まあ、ちょっと温かい目で見てもらえればいいかなと思います。おお、何やるか清水さん知ってあるんですか。次僕は全く分かんないんです。あ、知らないですか。ほら、そうなんです。小玉選手のみぞ知る。まだみんな知らない人が多いです。ほんとちょっとの人しか。これ。あ、これ。あ、それじゃないです。あの。ちょっと何やるか分からない。ちょっとバタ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 。微妙に連れてましたよ。空気出てきた。空気出てきた。微妙に。ひたすらスイッチ。動きしてましたけど。いや、もう悪いんすよ。今なんか全然悪いんすよ。いやいやいや。あ、もうちょい巻きましょう、もうちょい巻きましょう。せっかくなんでね。でも今年のあの小玉選手のサーフィン組のダダダライ面白かったね。え、うん、だいたい毎年笑ってくれてるんですよね。そうですね、あのこの間も笑わない男 VS すぐ笑う男で、そうですね、清水さんの笑い声しか聞こえない。もうのっけからでも安心しました、なんか清水さんの笑い声聞けた。いや確かに、で僕がすぐ笑っちゃうと児玉の成長が、はい、あの伸びしろがもう進んでしまうよ。そうなんですよ。なんで僕はしっかり笑わないでおこうと思ってるんです、これから。あのよくあの26歳の児玉は面白くないって言われます。あ、それは25歳の時は面白かったんですよ、はい、でも1年年取って誕生日迎えてから面白くないっていうのを、まあ、言ったら愛の無知っていう、葉っぱをかけてるんですけど、ありがとうございます、はい、本当に日々成長してますね。だって1年でこう変わる言われたらね、やっぱりね、そうなんですよ、なかなか
もっとグレードアップして、どこ目指していいか、ちょっと今僕も迷ってるんですけど。でも新人選手なんかもすごい、ノリがいいというか、はい、あれいつや練習したの？あの昨日2時までやってたんですけど、ほんまに寝るのしんで、いやもう本当にやっぱり、でも僕たちには見せないんですよ、その頑張りを、ずっと、まあ、この児玉選手ともそうですけども、若手のみんなは余興練習を絶対見せないです、だからどこでやってるのかも僕らも分かんないです、本当に楽しみにしててほしいんで、先輩たちにも笑ってほしいっていうのが一番あるんですよ。だから初見ってここでね、だからあんまり見せたくないっていうのがすごい強くて、はあ、だから本当にこの場で見るっていうのが多いと思います。だからそんだけファーストインパクトでね、余計こう面白くてよかったですね。そうです、面白かったです。もう来年もまた来たいですね。でも今年はあの水含んで笑かせるのができなかったから。そうなんですよ、またちょっと、はい、いろいろ、そうですね、諸事情の関係でできなかったんで、はい、まあ、来年こそは。そうですね、そうです、僕も水含んで終わらない練習をしないといけない。絶対出るでしょ。もう絶対出ると思いますわ。本当に本当にシエンさんだけ笑ってくれるからいいんですもん。バレエ教室とかでも本当に僕らバレエ教室、小学生とか高校生、中学生が多いみたい、多くて、僕らみんなちょっと最初硬いんで、みんな笑わせるような形で、入りの自己紹介するんですけども、まあ、みんな即興でやるんで、めっちゃ面白くないです、実際。けど、その面白くないのが逆に僕面白くて、僕は一人だけ笑ってます。そこに入る。本当に救われます。あれきついね。いや、きついですよ。きついですね。きついんですよ。でも、これはもう僕たちも殻を破って、子供たちのために、最初の針を大事にしようっていうので、こう笑わかしにかかるんです。僕らもやっぱ笑わかすのは素人なので、なかなか難しいんですよね。いやでもだいぶもうプロですやんか。いや、児玉選手ちょっとつまけてますけど、パンサーズの中でもつまけてる方ですけど、いや、マシンガン、福沢に負けます。福沢選手、福沢元気してたね。元気してたね。だ結構僕らストーリーで会話するんですよ。コメントが欲しい、ハッシュタグフランスパン食べたみたいな。あ、で僕らなんかフランスパンをね、そうです、食事会話とか出てくるんで、パンをこう提案で、フランスパン食べてますよって、清水さんフランスパン食べてますよっていうのをアピールしたくて、それ取ったら、フランスパンちゃうでバゲットやでってちゃんとそのストーリーで書いてます。現代やなぁ。僕らその違いは分からなかったんですけど、確かに分かんないですよね。言い方が違わせてちゃいますもん。なんか切れてるフランスパンを切ってるのをバゲットっていうらしい。まあでも元はフランスパンじゃないですか。いや、そうですよね。そうですね、僕らはそう思うんですけど、へぇー、細かっ、聞こえへんから、ほんまに怖い。あれからまた寝てるかもしれない。確かに。OK ですか。今度はこの時間、ミニミニトップショーを清水選手、ご覧いただきましょう。ありがとうございます。すみません、ありがとうございます。出てきていいんですね。すみません、はい、じゃあ皆さん出てきてもらって、はい、じゃあ次のね、紹介もしていきましょう。次はですね、タイトルは曲当てゲームでございます。はい、皆さん出てきてもらいましてですね、チームで一応対抗ということになっております。今から選手が曲を聴いてダンスをします。今からね、ある選手が曲を聴いてダンスをします。ただし、その選手はイヤホンをして曲を聴いております。一人ね、イヤホンをして曲を聴いてダンスをしているということでございますので、その選手がダンスをしている曲をみんなで当てようやないかという、そういうクイズでございます。このような感じで、選手の皆さん、もうちょい前に来てもらってもいいですよね。はい、どうぞ前に来てください。ファンの方々もね、写真撮れると思うんで、はい、どうぞ座ってもらっていいですよ。はい、もうステップ座ってもらっていいので、はい。で、そのね、ある選手というのは、児玉選手でございます。はい、児玉選手が今、イヤホンしてます。あそこにね、曲が流れるので、その曲を聴いて、児玉さんがダンスをします。
で、その曲名をみんなに当ててもらおうという、そういうゲームでございます。だから分かりましたらね、選手の皆さん、入って挙手をお願いします。すぐにあのマイクをスタッフが持っていきますので、はい、ぜひお願いします。じゃあまずね、練習で曲いくんですよね。はい、じゃあ練習でいきましょう。曲当てクイズ、どうぞ。さあこの曲は何でしょうか。分かったところで手を挙げてください。今聞こえているのは児玉選手だけです。今聞こえている曲に合わせて踊っております。このダンスの曲は一体何なんでしょうか。分かったら手を挙げてください。最後まで踊らせようという声が出てますが、いやいや分かったところで手を挙げてくださいよ。分かったところ、いやもう誰か分かったんじゃないます。誰も分からない。全然分からへん。では、妻田さん聞こうか。妻田さん、今の、ダンスからイメージする曲を答えてください。はい、何でしょうか。エイトの香水。では、正解聞いてみましょう。この曲でした。この曲に合わせて踊っておりました。というような感じでですね、この後クイズを出していきますので、皆さんも一緒にね考えていただければなと思います。ではでは早速いきましょう。じゃあ第1問スタート。さあ児玉選手はどんな曲を聴いてるんでしょうか。分かったところで挙手お願いします。児玉選手にしか今歌は聞こえておりません。分かったところで手を挙げください。分かったところで、さあ歩いております。リズムカルなダンスセットですね。さあこれは何でしょうか。何でしょうこれは。はい、分からん分からんという声が上がっておりますが、はい、あ、なんかアップテンポ上げだよ、テンポ上げだよ。さあここからさあどう、なんかサビの部分ですかね。なんか分かりやすいところ、あ、これは、あ、これは手を挙げてください。はい、一星さん、手を挙げた。あ、一星さん、あ、一星さんにマイクを。はい、一星さんにございます。じゃあ一星さん、正解どうぞ。20のメイクがハッピーです。正解。じゃあ聞いてみましょう、この曲でした。そうか、ここがもうね、最初の、いや、すいませんけど、な、あの、あ、おぉ、あ、サビの部分もちょうどいい感じでございました。え、そのサビもいけるのこれ、ダンス。あ、まあ、すいません、すいません、ちょっと無茶苦茶。ごめんなさい、すいません、じゃあ続いていきましょう。次の曲は、バチャ。さあ、今、児玉選手のイヤホンだけ頑張っています。さあ、さっきと比べてちょっとテンポアップ。あ、ないこれ。あ、分かった、伊賀選手、分かった、はい、はい、え、何？ヘビーローテーション、 AKB の、あ、 AKB のヘビーローテーション、正解。曲聴いてみましょう、こちらでした。いやー、伊賀さん、すぐ分かりました。すぐ分かりました。あー、振り付けがね、印象的ですもんね。では、次行きましょう。次はこの曲。さあ、今、児玉選手のイヤホンだけ聞こえています。この曲は何でしょうか。この曲のイメージでダンスを踊っています。振り付けかもしれませんし、イメージかもしれません。児玉選手、のんしゅう。何やろ、分かったら挙手お願いします。え、なんか分からへんけどダンスうまいですね。
何すかですね。何やろ。全然わかんないですね。山口さんわかんないですか。わかんないですか。シンさんどう。シンさんどう。シンさんわからへん。オミさんどう。わかんないですか。わかる。あ、オミさんわかるそう。はい、マイクを。選手のアミゴ。違う？はずれ。じゃあ正解はこちらでした。まあ同じジャニーズで事務所でございますけども残念でした。またもう一曲いける。またもう一曲いく。はいめっちゃバテてきてますけど、じゃあ次の曲はこちら。さあ今児玉選手のイヤホンにだけ曲が流れております。この曲をイメージしてダンス、もしくは振り付けても構いません。どんなダンスになるんでしょうか。もうこれダンスですもんね。揺れてますよ。え、なんや、え、なんやそれ。え、こんな振り、こんなイメージ。あ、うまさくん分かった。分からん。でも行きましょう、行きましょうか。設楽選手、はい。大きな振る時計。大きな振る時計。あ、すごい。正解。じゃあ一回聞いてみましょう。はい。いやー、北原選手すごいですね。今のはよう分かりましたね。ね、意思疎通してますけど。じゃあ最後ですか、次が。はい、じゃあ最後この曲いきましょう。次が最後の曲です。どうぞ。さあ今児玉選手のイヤホンにだけ曲が流れております。お、何やろ。わかりますか。どうですか。なんか止まりましたね。あ、え、永野さんどうですか。わかんないですか。お、バイク自転車。え、あ、降りてきたよ。いや、上がって上がって。永野選手どう。わからない。全然出そうにないですね。あ、これ先ですか。え、お、いや、お、降りてきて、でまたここでぐるっとして回って、バイバーイ。そんなことあります。ブレーキ止めた。終わった。え、今ワンコーラス終わりましたきっとね。じゃあ時間切れかな。時間切れですね、今のはね。じゃあ今のはもう時間切れということでございます。じゃあ今の、振り付けの曲はこちらでした。あ、暑いよ。そうか、なんか自転車でそういうね、あ、なしでしたもんね。あ、バイクは思う感じの。あ、なるほど。ということでございました。曲は電気ゲーム盛り上がりました。ありがとうございました。曲は電気ゲームでした。では一旦選手はじゃあ、もう一度ね、準備がございますのでお戻りになってください。ありがとうございました。
さあ第2部も、ね、終盤になってまいりまして、今もねなかなかあの面白い趣向を凝らしたアトラクションでございましたが、この後ももう少しね続きますからね、もうしばらくお待ちになってください。で準備がありますので、しばらくお待ちください。さあこの後はですね、もう少しだけ、出し物をご用意しております、第2部もね終盤を過ぎたところでございますが、もうちょっとだけねまだありますからね、待っててくださいね。さっきはちょっとね少し下まで行ってましたけど、日が出てきまして、ちょうどいいぐらいかなという感じでございますが、やっぱりあの熱中症対策でしょうか、マスクしてると、まあ、最初にもご案内させてもらいましたけども、知らず知らずの間にこう喉を乾いてしまったりとかいうのもありますので、水分補給だけは皆さんあのこまめにね忘れずにちょこちょこ飲んでくださいね。よろしくお願いします。いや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 、ちょっと待ってください。おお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 、あのですね、はいはい、あの特にないですけど。ああ、いや、ないですか。いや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 、待ってましたよ、ほんなら。はい、やってきました。やってきます。ありがとうございます。ありがとうございます。ミニミニトークショー、ヒコさんと山田選手。いやー、もうね、嬉しいじゃないですか。来てくれて思ってなかったから、本気でびっくりしました。僕もびっくりしました。どうですか、さっきのクイズとか、まあ、今回初めてのお目見えということだったんですけど。いや、僕もちょっとやりたかったです。小玉選手のところ、林選手を出る。次回ね、機会がある。そうですね、来年とかもしあれば。ね、山内選手はどうですか。あ、僕は絶対やりたくない。絶対やりたくない。確かに、雰囲気はそうですよね。あの、あの辺りは小玉選手にお任せしてという感じがしますもんね。いや、だけど芸達者ですね、皆さんね。そうですね、うん、何でもできますね。ねえ、何でもできますねって今言いましたよ。そうですよ。お、じゃあ、モノマネか何かできたりするんですか。いきます。お、え、ヒコさんはほんまにできる。じゃあ、真ん中行きます、真ん中。はい、今日来てくださった皆さんと、はい、モニター越しの皆さんに、お、数を差し上げます。お、はい、ありがとうございます。もう男気があるというか、気持ちいいですね。はい、そうですね。はい、濃いよ。まあ、関わりたくない。なんか、うまいことスーッといきますよね。せやけど、この2人のツーショットも絶対皆さん見たいと思うんで、もうちょい真ん中行きましょう、せっかくやから。ね、やっぱりこうやってちょっと僕離れるところから写真撮りながら撮りながら、はい、ねえ、こうですよ。はい、で振ってくださいよ。はい、真ん中もね。はい、そしてこっちもね、振っときましょう、振っときましょう。お前やったらね、なんかこう、なんか聞いたことあるよとか聞くんやけど、ごめんね、みんなごめんね。ね、はい、ちょっと曇ってきましたよ。ねえ、まあでも去年もこんな感じでしたもんね。雨が降るかぐらいね、でももう言うてる場合、ほんまに開幕ですよ。17日です。だから次のどうですか、ね、どうなんですか、その2週間前の気持ちみたいなのに言うと、ずっと練習でああ慌てて、でもそれに伴ってたからもうあれですよね。もうきちっとした生活できるんだと思う。山本選手とかファン何時に寝るんですか。そうですね、夜さ、はい、12時に寝ます。あ、ほんで何時に寝るの。その日によりますけど、寝れる時はもうずっと昼間で寝てます。あ、そんな感じですか。へえ。でも、ね、寝る子は育ついますし、大きならだから本当そうです、僕ずっと寝てました。ほんまですか、今ほんまに。へえ。あー、だって2メーター3、4か4ですもんね。でもあれですか、やっぱりジーパンとかそういうパンツは着ることないですよね。そう、ナイスナイスナイス、むしろ足りないぐらいです。あー、え、キモさんもそうですよね。僕はギリギリ、じゃあそうです。みんなだってセーター買うし、僕も切りまくりですか。一言です。あ、そうですか、羨ましい。あら、めっちゃ差つけられた。当たり前や、ね、当たり前。ちょっと待ってください。まだどうですか、皆さん準備の方とかはできてますか。限界で。いや、僕行きますよ。いや、まだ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 。9番のタオル買ってくれた人いますか。お、わ、すごいいっぱい、ほとんど買ってくれて、ありがとうございます。おー、山内
セント10番あ、10番もある。おいや、いてるよ、いてるよ。ねえ、いや、嬉しいですね。でもやっぱり自分嬉しいです、本当に。ねえ、パッと見にしてますね。え、だからホームゲームで応援に来た時にそのね、番号のこのマフラータオルで応援してもらってね、はい、うん、こういう風な掛け声をかけてもらえたらテンションが上がるのもあります。まあ、今シーズンはちょっとね、大概発声無理やからあれやねんけど、かけるとしたらこんな声、かけられるとしたらこんな声なんかあります？で、今シーズンはちょっとあれなんですけど、例えばあのナイスプレーとかね、うちわとかに名前変えてもらったらさ、なんかボードとかね、声出さない。そっか、そういうボードが嬉しいかもしれないですね、うちわに名前変えて。そうですね、だから今年のまあその状況を踏まえて、そうですね、今僕なんか掛け声のこと言いましたけども、ボードか何か、うちわか何か作っていただいてアピールすると、翼みたいなね。ああ、ほんまや、あれはもう誰がどう見ても翼って書いてます。せやね、物に分かるね。え、せやけどね、プレイしてる時とかはそういう風な見えないでしょ。見えます？多少見える。多少あが、あ、まあそれは人によってね。でもそこでやっぱアピールできるとね、ファンの方としては嬉しいし、ちょっとでもこう目を引くようなアイテムだと思うので、今年はだからそういう風なボードであるとか、マフラータオルであるとか、マフラータオルにちょっとこう装飾するとかね、そんなんでね、目立っていただければと思います。はい、で、OK ですか？はい、ちょっと待ってくださいね、ちょっとなんか段取り聞きます。このままお二人に喋ってもらう。飲み通す？ほんまですか？じゃあここはヒコさんと山内さんには弾いてもらって、はい、もうじゃあ一体ここでは一回終わって、あ、出ました、ミニトークショーでした。どうもありがとうございました。ごめん、助けてもらってありがとうございます。ほんで、まだ違う方が出てくる。あら、どなたが出てくるんでしょうか。全くこう聞いてない展開でトークショーが始まるという、私非常に不安でございますが、とりあえずどなたかが出てくるということでございます。誰が出てくるんやろうかわからへんけど、ちょっとお前持ってた中野さん、そうさ、清水さん、あ、やった、あら、じゃあ、はい、こう言ってください。はい、はい、いやありがとうございます。じゃあ並んでいただいてね、はい、あ、そうだ、当社の、いや、でも選手の皆さんです、今そうそう、僕はまあ年末してるからね、はい、ねえ、でもこの皆さんこんにちは。いやー、ね、ありがとうございますね。今次の準備がまた時間かかってるということで、急遽出てきていただきまして、はい、ね、でも渋谷さんは先ほどもね出てきてくれますし、そうですね、はい、まあ、これから最近の趣味なんかを聞いていこうかな。あ、趣味と最近ハマってる、はい、最近、まあ、趣味っていうか、何、家で何してるのっていう。なるほど、はい、まあ、家にね、こもる時間帯が、ね、家、おうち時間がやっぱ多いので。そうですね、おうち時間で何してるのかな。え、そんな趣味、そんなにしてるんですか。僕は最近料理始めました。お、料理、嘘だと思うでしょ。だからさ、満面の意味、トウモロコシ炊き込みご飯作ってます。ほんまに。それはいや、そうだね。トウモロコシ切れる？トウモロコシをこう包丁で切ったらバババッと飛ぶやん、ね。知ってる？あれ、もうちょい手元から切ったら取れん。そう。そう。そうです。あ、だからそれをね、ちゃんと分かってる分かってないのところで。え、でもなんでそんな料理しようと思ったんですか？いや、なんか僕全然作れないと思ったの、自分で、はい、味オンチだし、はいはい、別に美味しくないだろうと思って作るのを拒否したんですけども、はい、なんか最近自分で作ってみると、あ、美味しいな、意外といけるなっていうのを気づいて。できるやん、はい、ちょくちょく作ったりします。で、そういうことが結構、なんか何作ったんですか、自分で。ほんぱら焼きそばしか。え、焼きそばか、1週間焼きそば麺から作るの。職人おった、すげえ。4時起きよう。また先輩の無茶ぶり。長野さん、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 
トマトの、はい、トマトのトマトにトマトちょっとあるって言って塩ポンプなんですよ。はい、それ振ってごま油かけて食べます。ほえ、なんすか料理するひと手間加えて。そうへえ、それはなんで知ったんですか。インターネットかなんか調べて、その発想、料理の発想。いや、そう清水に来ました。あ、清水さんすごい。言ったことない。多分頭の中でこれ浮かんでくるでしょうね。一心全身じゃいますな。まだ聞きたまることばっかり言わはって信じまいりますやんか。でも本当にそれなんですよ。へえ、僕料理よりも本当に最近掃除ばっかりしてる。あら、いや、掃除やったら負けへんすよ。おお、掃除は負けへんよ俺。ごめん早っ。はい、じゃあ一番綺麗好きで言うと清水さんなんですか。僕絶対掃除します。遠征から帰ってきて4日間とか5日間とか家開けたりすると、はい、例えば12時、11時とかに家着いたとしてもそこから3時間ぐらい絶対掃除から始めます。へぇ僕4時間もそう。うわぁ、1時間もあるぜ。総合選手はどうなんですか、掃除は。倉庫の部屋見たことないな。普通入れないですよ。ほんま焼きそばなんか作ってる。ひとりひっそりと。倉庫の部屋どんな感じなの。部屋、男の子の部屋です。男の子の部屋。俺らに向かってる。男の子の部屋。焼きそばシングする。焼きそばのイメージは捨てましょうね。すいません。でもなんか楽器屋があるとかそんな話あれなんでしたね。ギター、ね、なんかされてましたよね。ギター確かなんかおうち時間の時にギターの練習とかね、はい、え、それ皆さんオープンしてないんですか。ねえ、そうらしいですよ。俺は初耳初耳と結構時間があった時に楽器始めてる選手が選手確かに。え、ほんまですか。選手なので結構楽器次のファンバンとかそれバンド披露とか言っても多分バンドあるかもしれないですね。ねえ、それは面白いですね。総合さんがギターじゃないですか。その他パートどなたがなるわけですか。知ってる範囲でいいですよ。長野さんはもうボーカルで。お、長野さんボーカル。イエーイ。エコー出た、エコー出た。もうそのままいけそうですやんか。清水さんは何もできないんですか。僕は手拍子してます。確かに。じゃあぜひね、練習してもらって。で、まだこれ喋っとくと大丈夫なんですか。なんか、大丈夫なんですよね。全然、あ、大丈夫。何分とかそんなの全然なくて。あ、まだもうちょっといける、もうちょっといける。へぇー。ねえ。いや、最近、どうすか。お、最近どうすか。最近どうが一番難しい。一番難しい。ざっくりですもんね。何についてどうか、そういうのもめっちゃ絞れれば。奈々さん頑張って、どうですか。奈々さん頑張って。いや、バス、あ、バス、あ、バスね。あの、パンサーのバス、あれすごいっすよね。あれすごいっすよ、中。あ、中もすごいっすか。僕らはちょっとしか見えないから。中とか本当綺麗になって、中もワイワイと飛んでるし。へぇー、バスならワイワイ飛んでて、みんなでとりあえず。うわー、全員使えてる。なんかシートが特別になんかとかそういう風なもんない。いや、シートも特別で2つずっとなんで。いや、それ2つ見ないでしょ。別やん、それじゃあ別やん。じゃあちょっと総合さん、乗り心地どうですか。ちょっと広くて広いの。あ、でも確かに選手皆さん大きいから、そこはやっぱりシートとか気にせなあかんと思うかもしれないですね。そこはね。へぇー。みんな多分どうやってみんなバスを移動してるかっていう話になると、はい、清水とかすごいっすね。え、どんな感じですか。普通にマット引いて、マット座席に。え、普通だから2-2の席。要するにケツが痛くなるから、お尻が痛くなるから。お尻が痛くなるんで、引いて、はい、はい、横になって、はい、シートベルトしてね。シートベルトしてます。そうね。へぇー。いや、僕違うんです。膝が悪いんで、膝こう曲げてると痛くなっちゃうんで、膝を伸ばしたいんですよ。なんでこう
縦だとこう席が当たってしまうので、はい、まさに横にして。だからその斜めだと、シミズが ここにシミズが当たったらこっちに出してもらったんですよ。あ、まあ、その斜め、右前の人とか大変ですよ、こいつは足向けられて僕なんですけどね大変だそうですよ、はい、でも合宿中奈良さんが合宿、はい、バス移動するときに奈良さんたまたまバス乗らなくて、はい、そのときに、まあ、僕ら、まあ、席が決まってるんですよ一応、はい、決まってるんですよ。一番最初の新しいバス来たときに俺の席は絶対の誰も座るなよってずっと言ってました嘘です俺の席は絶対誰も座るなよって言ってましたね。もうだいぶ信じてますよ今のね、だいぶねいくら皆さんも座ってないんですいやでもあれもほんま一緒に写真撮りたいですよね皆さんもね。とタコで、あれだから今日は裏口というか通用口から入ってきてあってですよね。あのバスに来てあるんですよね。あれ違うんですか。僕ら知らないです。それはそうなんですね。あら、あてっきり僕あのバスに皆さんそこまで来たと思ってました。あ、違うんですね。あ、失礼です。結構でもバス移動で4時間がバス移動するんです僕ら、はい、そもそも何してんの。寝てる。バス移動の時間大体寝てます。大体寝てるなんかしてます。なんかさ、僕はでも寝てます。まあ、でも、まあ、動画見るの何の動画見てるんですか。いいから存じます。いやここ僕が教えてあげた。いろいろ教えてあげた。動画いいやということでございますが、AMIA ちょっとお時間も、次のアトラクションも予約ができたということでございますので、はい、ミニミニトークショー、はい、中野編集長、楽しみに大きな拍手をお願いします。